大横川浸水公園大横川浸水公園は東京都墨田区東橋にある墨田区立の公園である墨田区内を流れている大横川の多くの部分を埋め立てて作られた浸水公園で総延長は約1800メートルの大規模な浸水公園である大横川の流れている一帯は付近にあった工場などからの地下水の汲み上げにより地盤沈下が激しい地域であった これにより低い土地では川から水が溢れると浸水する危険があった。そのため周囲がゼロメートル地帯である大横川の北部をせき止め常時排水することにより海水面より水位を下げて埋め立てることによって浸水公園として整備されたものである。公園としては1993年4月1日に開園した。河川の多くは埋め立てられ、せせらぎや樹木などが 新たに生まれ、浸水公園として大きく変わった。幅は30から40メートル、長さは1.85キロメートル、面積は約63,343平方メートルになる。北は北十験川と合流していた付近から始まる。南は立川との合流地点までとなっている。立川との合流地点より南ではまた、 大横川として河川になっている。地名としては、東橋、成平東駒と横川、本所、太平、石原、金市、亀沢、高等橋、緑にまたがる。園内は、北から5つのゾーンに区分され、色彩豊かな花の広場と釣り堀のある釣り河原ゾーン、子供たちが遊べる広場のある河童河原ゾーン、緑豊かな渓谷と、 多様な生物が生息するビオトープ、花もみじゾーン、開放感のあるイベント広場、パレットプラザゾーン、スポーツ広場であるブルーテラスゾーンがある。ありがとうございます。